여러분, 안녕하세요. 반갑습니다. 오늘은 드디어 원더렌즈 쇼타임 11화부터 20화까지 보는 날입니다. 저번에도 생각보다 되게 혼란스럽게 끝난 분위기였거든요. 그러므로 빨리 보러 가시죠. 司君、このシーンで重要なのは躍動感だよ。肉体を解放するんだ。限界나まで저눈빛이진짜무서워。육체를해방해。안녕하세요、マケタチュニー。肉体を持ちこたえろ。あ、それ、それ맞아？教えてほしい。うん。私、大きな声出すのは得意なんだ。시끄럽다뇨그럴만하다그럴만했다쇼에집중してもらうためにも客席は修理せねばな아열심히부르는데そうだこの座席をショーに連動して動くようにするのはどうかな？え？あ、知ってる！ガガガガ、ピシュッ、ズドドン！ふわっ、パリーン！ってなるやつだよね！표현이되게다채롭네요。いや、無理でしょ。本日はありがとうございました。うん？うん、完璧だね。素晴らしい最終リハーサルだったよ。リハーサル。さすがは俺。おうふ、おうふ。おうふ。머리아프다。宣伝も着ぐるみくんたちに手伝ってもらって十分できたからね。きっとお客さんもたくさん集まるはずさ。それと本当にすべての演出プランに応えてもらえるとは思わなかった。おお。ありがとう。하다가사고나면치카사죽는각아니야그대로사망각아니야뭐終わったかのような言い方は早いぞ本番は練習の1000万倍のショーを見せるぞ根拠のない数字がまた出たねだがルイ、이과そうだね숫자에민감한편いいショーにしようそうともこのステージから俺のスターへの道が始まるのだまたスタースターってそれ飽きないわけなんとでも言え俺はこの舞台に手応えを感じているんだきっとスターに近づけるぞルイネネそれにエムみな俺には及ばんがよくついてきてくれた내게는미치지못하지만明日のショーは와必ず대사하나하나진짜주옥같다別にあんたについてきた覚えはないけどまあ、明日はみんな喜んでくれるといいな。司君。うん。私の方こそ。うん。ありがとう。なんだ、急に真面目な顔になって。私、このステージにショーを見に来てくれる人がみんなニコニコ笑顔になってくれることが夢だったの。うん。そういえば、M は最初からこのステージにこだわっていたな。司君のおかげで明日きっと私の夢が叶うからだからありがとうんそうかまあ実際俺のようなスターがいなければまともにショーをやることができなかっただろうしなちょ자만의차있는표정あ、딱밥마렵다어떡하지また調子乗ってるし그니까まあいいじゃないかじゃ今日はこれで解散かな明日は早いあ、じゃあ、いいことありゃ。絶対、よ、たっぱの本番。そうしよう。それでは明日、またこの場所でな。バイバーイ。ペガサス王子がこう来たら、こっちに行って、ターンしてから、セリフ。ここは、私に任せてください。あ、목소리존나귀엽네。この流れは大丈夫。でも、もう一回やっておこう。
や、やっぱりまだいたんだね。な、何？覗き見。明日は本番だからね。あまり根を詰めないように声をかけに来たんだよ。이럴때보면루이가되게다정해보이고失敗내내잘챙기고막이러는데치카사앞에서보이는행동은뭐랄까너무관계에차있는과학자랄까だから僕も付き合おうじゃないか。うん、ありがとう。じゃあドラゴンを歌で眠らせるところ一緒に練習してもらっても。ドラゴンを노래로잠들게하는부분이요ちょっと心配で。ああ、もちろんだと思う。노래에물리가왜들어가냐고。完璧だね。この調子ならきっと大丈夫さ。そうかな。でもお客さんに喜んでもらえたら嬉しいな。あ、そうだね。それじゃあ明日に触るし、僕は帰ろうかな。ねねもそろそろ。ん？あ、最後のシーンの歌は。おお、の、되게진심인걸？되게열심히하는걸？今は声をかけないでおこうか。눈에서꿀떨어지고있어。いよいよ明日か。なんだこの気分は。妙にそわそわして落ち着かないな。まさかこの俺が緊張を。ん？いや、というよりは楽しみなんだな明日のショーが。あは。손님좀왔냐？오天気快晴、気温安定、満員御礼。お前ら絶対に最高のショーにするぞ。おお、홍보시계했네。本当だね。たくさん集まってくれて何よりだ。ん？何やらロボがおとなしいな。まさか緊張してるんじゃないだろうな。そんなわけ。緊張した。いいか。客は全員最高に目立つ俺を見る。妙なロボットなど誰も注目せんから緊張するだけ損だぞ。おお、立って立って。よし。あいつ。司さくんなりの激励かな。あんなのどう見てもド天然で言ってるでしょ。おお。逆に気が抜けるわ。いいか。おっとけ。おっとけ。ワンダーランズショータイム。公演スタートだ。悪の魔王を倒すため、私は旅立つのだ。おや、あれはロビット族のネネーではないか。もしや力を貸してくれるのか。王子、あなたがモンスターを倒してくれたので村が平和になりました。あ、おめがりゃ。これはお礼の元気になるハイパードリンクです。ほほー、ドロッとしていてなかなか体に効きそうだ。ん？うわー、なんだこの味は。あ、そうか、ロビット族は油しか飲まないんだった。ホック、レイ君、レイ君、みんな笑ってるよ。ああ、いい滑り出しだ。さあ次は M 君と着ぐるみさんたちの出番だ。頼むよ。全員配置につけ。なんだ、何かの気配がするぞ。行くぞ行くぞ。목소리개좋아。응、獅子舞の要領で作った簡単なものだったけど、連携が取れている彼らがやるとまるで生き物のようだね。私は魔王様のドラゴンのお世話係、エムム。王子なんてぺっちゃんこ。
こにしちゃうぞ。あんな巨大なドラゴン、どう倒せばいい？うん、いい調子だね。この後はネネのソロパートだ。あの時からずっとステージに立つのが怖かった。でもこのステージがうまくいけば、もしかしたら。てかさ、そうか、あのドラゴンは歌で眠りにつくのか。何か歌を歌って。てかさ、ここは私に任せてください。歌を歌いましょう。できる。おお、プルヌンゴナ。いいぞ、ドラゴンがうとうとしている。あ、マイクが切れた。あ、コントロールもできない。お、どうして。動きが、おらら、どうして、どうして動かないの。おらら、充電切れ。まさかネネ、충전을안했구나。ずっと練習を。どうして突然止まったんだ。故障したのか。どうする。ネネが歌わなければドラゴンを眠らせて倒すことができない。いや、어떻게해봐。ネネ、どうした。お前が先に眠くなってどうする。見ろ、もう少しでドラゴンが眠りそうだ。みんな、ネネを一緒に応援しようじゃないか。時間を稼ぐ。ネネ、ルイ、おお、頼む。なんとかステージを続けられるように。えー、힘들어。애드리브좀잘쳤다야。ネネ、頑張れ。本当に頑張れ。うわー、応援がすごくって、ドラゴンがびっくりしちゃってるよ。ナイスアドリブだ、エム。この流れなら歌で眠らさなくてもドラゴンを倒せる。おしばい。よし、みんなの応援でドラゴンがひるんでいるうちに倒してやる。はっ、わっ、いっ、な、왜、あ、まずい、自立制御システムが、ん、あんで、あ、ま、待て、俺はまだ戦えるぞ。え、개판됐는데、어떡하냐。ドラゴンを倒していない。子供たちの応援を受けた今の俺はドラゴンにも負けない。司君、残念だけどここまでだ。こうしてペガサス王子はドラゴンたちと仲良くなったのでした。しかし、王子の旅はまだ始まったばかり。王子が魔王を倒す日まで、ちょちょった。旅は続いていくのでした。おしまい。な。어 로봇한테화풀이존나할것같은데。お前が、あのロボットを操作していたネネか。お。ネネちゃん、そんなにしょんぼりしないで、ね。今、充電したよ。これで問題なく動く。充電を忘れただなんて。そんな単純なことで俺たちのショーは。ごめんなさい。謝ってもどうにもならん。司君、ネネも悪気があったわけじゃない。昨日解散した後も残って遅くまで練習していたんだ。それに充電の確認をしなかった僕にも非がある。
次は必ず。次？次だと？じゃあ今日の客はどうなる？ショーは毎日変わる。その時の一回一回が勝負だ。だから俺たちはいつだって成功し続けなきゃいけない。ちょっと。お前たちだって今日このショーを成功させたかったんだろう。なあ、そうじゃないのか？あ、그럼어떡하라고이미사건이벌어졌는데。私のせい。あ、폭탄돌리게할거야。私がロボットなんか使わなくても人前に立ててれば。ねね。ああ、そうだな。その通りだ。そもそもずっとこそこそ隠れてロボットなんかで話してる時点でおかしかったんだ。いや、あんまん먹는데。人見知り？人前に出られない。ふざけるな。客と向き合わないで最高のショーができるわけないだろうが。司くん、やめてくれ。ごめんなさい。ねね。ねねちゃん。今のは言い過ぎじゃないか。うん、맞아요。客と向き合わないで最高のショーはできない。それはそうだ。間違いない。でも君はもっと簡単なことを見落としてる。最高のショーは一人じゃできない。ずっと一人でショーをやっていた僕が言うのもおかしな話だけどね。久しぶりに誰かとやってみて思い出したよ。同じ気持ちの仲間がいればショーはどこまでも面白くなっていくんだ。だからやはり仲間は素晴らしい。なのに君は反省する仲間を。아이고다뗄순있어근데걔를뭐어디까지그거갈굴라고왜뭐자르고새로뽑을것도아니고とても程度の低いものだったみたいだね。일이이미벌어졌으면은그거를어떻게다음에이렇게할까를생각해야지。여기서누구책임을찾자누구탓을찾고누구책임을찾자이거는옳지않아요。スターになるために俺はずっとスターになるために。아なんだ本当に言葉通りなのか。君にとってショーは自分の目的を果たすための手段に過ぎないんだね。何？それはどういう。지금보이는건그런느낌이지。僕はもうここには来ない。な。それと、君はスターになんてなれない。どういう意味だ。俺がスターになれないだと？待って、つかさくん。私今日とっても楽しかったよ。みんなとお客さんの前でショーできてすっごく楽しかった。だからまた頑張ろう。今度こそ成功させようよ。つかさくんは楽しくなかった？こんなの楽しいわけないだろ。つかさくん、どうしよう。みんなの笑顔、어떡하죠？なくなっちゃった。ねね。悪かったね。僕が誘ったせいだ。それに充電についても確認するべきだった。使うこともないだろう。置いてきたよ。え？もう無理にショーに出ることもない。くそ、なんでこんな。俺はただショーを。あ、그잘못됐다니까。이루려는목표는참좋은데그과정이잘못됐어지금。スマホか。あんタイトル。どうして今。はい、ビクスビー。また困った時はいつでも来てほしいな。
静かだな。誰もいないのか。いつもはすぐに僕たちがやってくるのに。クス。鳴き声。一体誰が。クス。あ。クス。あのぬいぐるみが泣いてる。ちょっと泣きよ。おい、どうした？何かあったのか？で、ぬいぐるみ相手に俺は一体何を聞いて？ああ、泣きやめ泣きやめ。そうだ、見るがいい。俺の華麗なダンスを。저거2차창작하면저작권으로잡혀가냐？어？나뭘본거지？この余計に泣くとは。もうこんなもの放って。いや、もしかして내가뭘본거지？あれならいけるか。그만울어씨。えい、わ、ワンダホーイ。ここはみんな笑顔のワンダーフェアだぞ。今度は一緒にやるぞ。みんなで。え。ワンダホー。애는착해。과정이잘못됐을뿐이야。もし、パーじゃなくてワ。両手をこう、わばーっと広げるんだ。ワンダホーイ。いいぞいいぞ。ワンダホイができてから王子の仲間にしてやろう。王子？そうとも。そしてお前は王子である俺の仲間だ。あ、な。あ、나진짜촛불종은딱한말이야진짜로。それじゃあ王子様、一緒に冒険しよう。冒険？お、引っ張るな引っ張るな。気をつけろ。嵐が来る。こんな小舟ではさらわれてしまうぞ。うん、司くんも捕まって。強いモンスターが出たぞ。どうやって倒すか。きっとこの剣を使うんだよ。ん？かなりの大冒険ができたな。それに、なんだか妙に懐かしい気分だ。私もだよ、司くん。あれ？お前、足の裏に何か書いてあるぞ。さ、き、さき。そういえば、昔さきはウサギのぬいぐるみを持ってた。왜어릴때기억을까먹고온건데단기기억이もしかしてお前、あにゃ。さきのぬいぐるみなのか？さきちゃん、いっぱい遊んだ。よく見たら、さきのぬいぐるみだけじゃない。あれは俺が最初に考えたショーに出てきたテントだ。このポスターも俺が主役ならと考えた時の。이제야좀기억이나는거야？オブジェも。ん？ここは司くんの思い出できた世界だからね。ミク、カイト。ミクだよ。もしかして、이거안해주냐？ずっと見ていたのか？うん、素敵なショーだったからね。とてもキラキラしていたよ。あれこそまさにスターだね。スター？あんなただの遊びが。そうだよ。だってそうだよ。あんなに笑ってくれたんだよ。笑って。お兄ちゃん。なんで私だけみんなと一緒に学校に行けないのかな。学校でいっちゃんたちと遊んだ。드디어과거일이떠오르는거냐고。ヒヒーン。俺は世界の平和を守るためにこの町にやってきた。その名もペガサスマン。おお。俺がわあ、しそろぶん。病気を懲らしめてやる。おっし。さあ出てこい出てこい。お前出てこないだと。先、敵はかなり臆病なやつだ。シバ、あんまりだよ。ペガサスマンって、もっと見せて、お兄ちゃん。そうだ。俺はただ、
サキのことを笑わせたかったんだ。あの日サキと見たショーのスターのようにわ、이거를スターになりたいって까먹을수있어대단해俺もサキもあの時最高の笑顔をもらったからだ。それなのにいつの間にかショーを成功させてスターになることばかりにこだわって그래俺はみんな喜んでくれるといいな。一緒にみんなが笑顔になるショーを作ろう、天馬くん。ええ。私、このステージにショーを見に来てくれる人がみんなニコニコ笑顔になってくれることが夢だったの。俺よりあいつらの方がよっぽどスターじゃないか。그렇습니다。つかさくん、そんなことはないよ。え？うん。さっきのつかさくん、とっても。キラキラしてた。きっと大切なことを思い出したからだね。だからきっと。あい、가서요。ネネ한테사과해。너사과해야돼。キラキラ笑顔にできるよ。あいつらも笑顔に。きっとできるよ。だって君はみんなに笑顔をあげる未来のスターなんだよ。なあ、そうさ。その通りだ。ありがとう、二人とも。빨리가서사과해애들한테싹싹빌어やっぱり誰もいないか。当然だよな。なあ、こういう時は悩んでも仕方がないよな。探しに行くぞ。ルイはその辺でショーをしているかもしれんな。ネネはどこにいるかわからんが、ルイさえ見つけられれば。M は。ん？あの観覧車の前にいるのはもしかして M か。M。つかさくん。M。その昨日のことなんだが。ねえ、つかさくん、一緒に観覧車に乗らない？ん？え？뭔가방금분위기가좀달랐는데에모가어분위기가많이달랐는데돈돈上がってくね。どういう状況なんだこれは。なぜ俺は M と一緒に観覧車に。고마운줄알아。죄송합니다。M にもひどいことを言ってしまったんだ。しっかり謝らなければ。ほら、見えたよ、つかさくん。ん？ん？これは、上からワンダーステージが見えるのか。こうやって見ると、緑に囲まれたいい場所だな。でしょ？おじいちゃん、緑がいっぱいあるからあそこにステージ作ったんだよ。おじいちゃん。ん？それはつまり M のじいさんがフェニックスワンダーランドを作ったってことか。うん。じゃあお前大鳥ってフェニックスグループの大鳥家？スタッフじゃん。超がつくレベルの金持ちじゃないか。それがどうしてこんなところで。1年前にね、おじいちゃんとお別れしたの。あ、その時お父さんが、ステージはもう古いし維持費もかかるから壊して新しいものを建てた方がいいって言ったんだ。いえ。でも私、おじいちゃんのステージが大好きだから絶対絶対残したくて、壊さないでってお願いしたの。そしたら今年の連休までに採算が取れるくらいいっぱいお客さんを呼べたら考えてもいいって言ってくれたんだ。なんでそれを最初に説明しないんだよ。だってみんなショーを作るのに一生懸命だったでしょ。おじいちゃんが言ってたの。ショーにはいろんな人が必要だけど、みんなが思いっきりショーができるように考えて頑張る人が一人は絶対に必要なんだよって。
おう。でももうやめにする。え？ステージとは今日でバイバイ。え？なんでだよ。大事なんだろ。残したいんだろ。うん。でもね、私がショーをやりたいってわがまま言ったせいで。빨리사과받아미안하다해빨리야。笑顔じゃなくなっちゃったから。みんな笑顔になれることが一番大事だっておじいちゃんも言ってたから。だから諦めるのか。バカ M。 え？ え？このバカ M！ うん？あのな、お前はみんなを笑顔にしたいんだろ。무슨논리일지한번드러나보자。それでお前が泣きそうになってどうすんだよ。 M だってお前のじいさんが言ってたみんなだろ。だからもう一度ショーをやるぞ。あのステージを笑顔でいっぱいにするんだ。사과부터하라고씨발。순서가잘못됐어미안하다가먼저라고俺が悪かった。어다행이다。어俺と一緒にショーをしてくれないか。一緒に笑顔でいっぱいにしよう塚田くん。ああそうだな M。 어이쪽해결나머지어쩔구요。忍び込むなんてルイと同じことしちゃった。너가왜여기。ネネロボ、ネネロボ、あった。응？ごめんね。아두고갔구나여기에。私の代わりにずっとステージに立ってくれてたのに。どうして私こうなんだろう。어그런말하지마。ステージに立つ勇気がないからって。こそこそ隠れてネネロボに全部やらせてまた全部台無しにして、もうステージに立たせてあげられなくてごめんね。あ、ここから見るとアンダーステージってこんなに広いんだ。画面越しだとわからなかったけど、ネネロボはここからお客さんが笑ってるのを見てたんだな。ここは私に任せてください。はい。歌を歌いましょう。あー、ネネ목소리참좋아。やっぱり私もっとショーを。너적발네네자빨리사과해빨리사과해고맙나사이어어네네로봇짱가기운이야튄다아노로봇どう乗せて走れるのか。성능개좋네。このままだと逃げられる。追いかけるぞ、M。待って、ネネちゃん。無理、無理、無理、無理。존나최신기술。足が速すぎるぞ。ルイのやつ、何考えてあんなスピード出せるようにしたんだ。あとちょっとなのに追いつけない。そうだ、いい作戦を思いついたぞ。いない。お、플래그세웠다。よかった。ねね、どこだ、どこにいる。まだ諦めてないの。해치웠나。早く出ないと。あ、正門が見えた。하지만정문에는ここまで来れば。어네네짱쭉가마에다
ナイス確保だ、M! ねねちゃん大丈夫？もしかして私、怪我させちゃった？クロチド。聞いてくれ、ねね。俺は…いや、そうだよな。あんなこと言ったんだ。顔、合わせたくないよな。そのままでいい。これだけは聞いてくれ。昨日は俺が悪かった。ショーが成功しなくて悔しかったのは本当だ。でも、もっと悔しかったのはネネだよな。俺は自分のことばっかりで、お前の気持ちを、いや、みんなの気持ちを考えられていなかった。本当に悪かった。うん。でも思い出したんだ。俺はみんなに笑顔をあげられるショーをやりたい。そして観客の笑顔から俺たちも笑顔になれる、そんな最高のショーを今度こそやりたいんだ。だからねね、また俺と一緒にショーをやってくれないか。私もショーをやりたい。ねね、私昔からずっとショーに憧れてて。ねね、ストーリーを듣는구나。中学の時に大きな劇団のジュニアクラスに入ってたの。そこで練習して練習して主役になれて。근데でもその公演で次のセリフが出てこない。どうしよう、どうしよう、どうしよう。みんなずっと必死に練習してきたのに、私のせいで全部台無し。それから人の前に立つと震えてうまく声が出せなくなって。でもルイがネネロボをくれて、ロボット越しでもショーはやっぱり楽しくて、司に言われたことも分かってる。お客さんと向き合わないで最高のショーはできないって。でも私、ネネちゃん、絶対に失敗しない方法がある。ん？何にも挑戦しなければいい。そうしたら一生失敗することはないだろう。ん？俺の尊敬するスターの言葉だ。挑戦する人間に失敗はつきものだ。そうやって進むから最高のショーに近づいていけるんだ。失敗하더라도나아가야죠。挑戦した勇気のある仲間を責めるようなことはしちゃいけなかった。그래그렇지ねね、俺が悪かった。だからもう一度言わせてくれ。また俺と一緒にショーをやってくれないか。最高のショーを今度こそやりたいんだ。私もショーがやりたい。だから私の方こそよろしくお願いします。ああ、よろしくな、ねね。わーい、またよろしくね、ねねちゃん、ねねロボちゃん。ありがとう、二人とも。너네몰입너무세게하는거아니야? 센터거리쇼와一人じゃできない。ルイそんなこと言ってたんだ。ああ、だがその後は俺も頭に血が。あ、じゃ빨리빨리ルイ랑해야돼。ろくに話もできなくてな。うん、わかった。
小学生の頃から家が隣同士だから。小学生の頃からってことは二人は幼な馴染なんだね。名が多い。年齢は一つ違うけど、私は나이차이가나는구나。兄弟がいないから親同士がよく遊ばせてたの。子供の頃はよく二人でいろんなお芝居をしたな。ルイは昔クラスメートと一緒にショーをやろうとしたことがあったんだけど。근데ルイはショーのことになると周りが見えなくなるからいつもうまくいかなくて。エクセリー。それで좀自分でロボットを作って。슈퍼급이긴하지。一人でショーをやるようになったの。でも本当はルイも。あれってルイくんじゃない？ショーやってるよ。何？何？一人ぼっちの錬金術師はショーを見て思いました。僕もこんな風に素敵なショーをしてみたい。錬金術師は旅の一座を真似て練習し、自分のショーを町の人々に見せました。すると町の人々はとても喜んでくれました。こうして錬金術師は町の人々に受け入れられ仲良く暮らすようになりました。めでたしめでたしと言いたいところですが、この話には続きがある。町の人々が一緒にショーを作りたいと言い出したのです。はじめ錬金術師は町の人々とショーができることをとても喜びました。しかし錬金術師がショーのアイデアを出すたびに、町の人々はその突拍子もないアイディアに呆れて、一人また一人と離れていってしまいました。それはどちらが悪いわけでもありません。ただ考え方が違うだけです。けれどそのうち町の人々はみんな錬金術師の元を去ってしまいましたとさ。ルイ、ねね、エム君、それに君か、今日はここまでかな。元より立ち止まってくれるお客さんもいないしね。はい。待ってくれルイ、話したいことがあるんだ。昨日のことかい？それなら別に話すことはないだろう。それよりルイ、私はまたステージに立つって決めた。お、そうか。それはよかった。ねえルイ、ルイも本当はまた誰かとショーをやりたいんじゃない？お、존나몰입중。ルイ、昨日は悪かった。俺はショーが失敗したことで頭がいっぱいになって。一番大事なものを見落としていた。ルイの言う通り、最高のショーには仲間が必要だ。俺がしたことは間違っていた。簡単に許されるとは思っていない。だが俺はまたルイと反省したってところかな。悪いけどそれはどうでもいいかな。元より君とネネの問題だからね。ネネが君を許せばそれでいいのさ。でもきっと君と僕は相入れない。どういう意味だ？君が最高のショーをやりたいのは結局自分がスターになりたいの。問題だ。僕はただ最高のショーができればそれでいい。君と僕は根本的に価値観が違うのさ。それは確かにそうだった。그러게진작에기억을했으면은本当は오답답해요ネネにステージに立つ気持ちを取り戻す機会を与えてくれたことには感謝するよ。でも僕はもう君とショーをしたいとは思わない。
야여기눈썹연출지린다어눈썹이맛집이네少しの間だけど楽しかったよありがとう司くん레이君追いかけなくていいの응よくないいいわけがあるか하지만괜찮은변명이떠오르지않을거야아직츠카사는그답을찾지못했거든これからどうする？な？なんだ突然近いぞ。왜인겨？司くんはルイくんとショーをやりたいんでしょ？じゃあ諦めちゃダメだよ！司、ルイは最高のショーをしたいってずっと思ってる。だから仲間と一緒にショーをやりたいって気持ちは。あ、でもルイ、진짜대단하다。길거리에서저러고얘혼자이렇게하고있냐。멋있다。また一緒にやるために。うん。それに司くんは未来のスターなんだよ。だったらルイくんを笑顔にしなくっちゃ。ああ、そうだな。よし。作戦会議だ。ミクだよ。司くん、どうしてるかな。みんなと仲直りできてるといいんだけど。いや、そんな話をしていたら、また来てくれたみたいだよ。うん？ルイ이야기인가맞네요아근데어떻게생각하면은 저게맞을수도있어잘못하면죽을수도있잖아민나시테마치브세카이悪いけど僕の考えは変わらないよ見てほしいものがある何を見せられても一緒だ言っただろ僕はもう君とショーをする気は。えい！ルイ君捕まえた！えい！M君？ネネまで？やっちゃえ！司くん！ああ、見てもらうぞルイ。これが俺の本当の思いだ。ん？や、これ납치야、임마。이건납치야임마ここは以前行ったあの Hello, everyone. 야다른차원으로보내는건납치야자민나お客さんを笑顔にする準備はいいか안녕하세요もちろんだいや、これ진짜강제인데へんてこな旅も一座がいました一座にいるのは目立ちたがり屋な座長に話を聞かない同期役者여기ミクマルト그거뭐라말해야되지중독된다そんなメンバーなので一座がショーをしてもお客さんはなかなか集まりませんけれどそんなある日一座は偶然어맘을바꾸든말든일단넌세카이로가야돼 전송君のショーは素晴らしい君と一緒にショーをすればきっとたくさんの客が集まって大人気の一座になれるぞ誰だ錬金術師よ俺はショーを作りたい力を貸してくれないか必ず楽しいショーにしてみせるじゃあそうか。それなら少しだけ力を貸すよ。ボリコンで。私も歌えるかしら。ねね。錬金術師は人前で歌えない歌姫のために代わりに歌声を届けてくれる人形を作りました。お、そんな時にね。ねね보시구나。
雷の光、風吹く舞台、大きなドラゴンのからくりまで用意してくれたのです。あ、でポラが実はビチンコあるやん。ショーの途中で人形が壊れてしまい、ショーは大失敗。ああ、こんなひどい失敗をするなんて、みんなお前たちのせいだ。座長は頭に血が昇るあまり、みんなから笑顔を奪ってしまい、一座はバラバラになってしまいました。けれど、一人ぼっちになった座長は突然とても寂しくなってしまいました。ショーを作っている時はあんなにも楽しかったのに。するとそこに可愛い妖精がやってきました。おし、感謝や。どうしてショーをやるの？本当はみんなのニコニコした顔が見たかったんじゃないのかな。あー、しびくだよ。そうだ、俺は座長はショーを始めたことを思い出し、仲間を責めたことを反省しました。ミクよ言ったな。あ、ね、全部んでミクが僕さが出んだもん。ショーのようになりたかったんだ。妹と俺に笑顔をくれたあんなスターに。それなのにいつしかそれを忘れてしまっていた。でもチェネンビック、チェネンビックだよ。ようやく思い出せた。俺はみんなに笑顔になってほしい。だからもう一度みんなとショーをしたい。座長は深く謝って再び仲間を集めました。しかし錬金術師は座長を信じられません。信じられません。本当にショーをやりたいのではない、ただ人気者のスターになりたいだけではないかと。그렇죠。それでも座長はどうにか錬金術師に戻ってきてもらおうと考え、そして錬金術師のためにショーをしました。精一杯のショーの後、座長は呼びかけます。バレボセよ。ああ、そうだ、俺の夢はスターになることだ。でもそれはみんなに笑顔をあげるスターだ。観客が笑顔になって、そして仲間も笑顔になれる、そんな最高のショーをやるのが俺にとってのスターだ。信じてほしい。今度こそみんなをショーで笑顔にする。だからもう一度俺と一緒にショーをやってくれないか。さて、錬金術師はどうすると思う？え、その役はあなたの役じゃ。うん、いや、僕はここまでの大役だよ。それに、あ、ちょっと俺が気になるんで、展開はまだ決まっていないんだ。정답내내귀엽다쇼でなら気持ちが伝わるとでも思ったのかい？ああ、そうだ、俺はいつだってショーからたくさんのものを受け取った。ショーを見て感動して興奮して、スターになってみんなを笑顔にするという夢ももらった。だから俺の本当の思いを伝えるならショーしかないと思ったんだ。ルイ、俺と一緒にショーをやってくれ、頼む。과연観客も仲間も笑顔になる最高のショーか。悪くないね。でもまだまだだ。勢いだけじゃ人の心は動かせない。おお、大変だ。さて、それじゃあどんな演出をつけようか、司くん。それって もしかしてルイ、おやおや、間違えないでくれたまえ。연금술사야。僕はルイじゃない、錬金術師さ。おっしゃ、おっおっしゃ、おっ
よし、戻ってもう一度勝負。お、うん、あ、アンタイトルが光ってる。司くんの思いが歌になろうとしているんだよ。내가아는알케미스트중에人の強い思いで제일제일오글거리는だから本当の思いを見つけられると歌が生まれるんだよ。うん、これは司くんの中にあるショーでみんなを笑顔にしたいっていう연금술사다。よし、一緒に歌っちゃおう。いや、歌うって。歌っちゃよ。どう歌うんだ。この歌は最初から司くんの中にあった思い出出ているんだ。だから思うままに歌えばいいんだよ。うんふん。でもこれは俺一人じゃできなかった歌だ。いや、あいつらの歌でもある。だからそのあいつらとも一緒に歌っていいか。왜하필해석이저녀석인거죠？もちろんだよ。저녀석이라고얘기를하는건가？私たちも歌っていいの？うわい！とっても楽しそう。歌いたい。私も。그저부끄러운거같아。君の思いの歌か。それはとても興味深いね。그러게요。よし、歌うぞ。이건노래제목이뭐야？어우 3초만기다렸으면저작권걸릴뻔했네。어허미쿠모미쿠모아見てごらん、みんな。アンタイトルが歌になっていくよ。曲のタイトルが変わって。お、これはまた不思議な現象だね。タイトルが変わって、世界はまだ始まってすらいない。世界はまだ始まってすらいない。じゃあこれからたくさんのショーの世界ができてくってことかな。もう계속하기나름이겠지。そういうことなのかもね。なら、ここからが僕たちの本当のショータイムってことかな。さて、それならもう僕たちのステージに戻らないとね、司くん。ああ、ミク、カイト、一緒にショーをやってくれて、その、なんだ。굉장히감사를표현하기힘들어하는그런그런성격인가？どういたしまして。굉장히부끄러움을많이타고その時はもっとたくさんショーをやろう。絶対また来てね。待ってるよ。え、ワンダーステージが壊されちゃう。でもそれは連休までに観客がたくさん来なければの話だよね。ああ、今の俺は、いや、俺たちならこのステージを守れる。今日から連休の最終日まで毎日ショーをやって客を集めよう。勝負だ。私も諦めない。このステージから最高のショーを届けるぞ。みんな。よし、最終チェック。衣装、小道具、オーケー。音響と照明、それから各種装置、すべて問題ないよ。観客は前の半分くらいだけど、それでも結構いるし。頑張る。ねえ。何かあったら俺も M もルイもいる。心配しないで思いっきりやれ。うん、よし、じゃあ M、 いつもの
頼むぞ。いつもの？あれだあれ、いつもやってるだろうが。じゃあ行くよ。行くよ。みんな頑張ろう。ワンダホイ。ワンダホイ。オーダーランズショータイム。公演スタートだ。おっしゃ。ふっふっふ。私は魔王様のドラゴンのお世話係。あ、똑같은작품이네。あたいんだら。ここは私に任せなさい。ラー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 。おお。うわー、とっても綺麗な歌。なんだか私も眠くなってきちゃった。むにゃむにゃ。よく。ここまで来たな、王子。おば、ボロボロに。マワン존나잘어울려씨。勝ち目なんてないと分かっているだろう。どうしてそこまでして。눈이눈이진짜마왕이존나무서워。そんなの決まってるだろう。わあ、씨。世界中の人たちを。연기대상감이다。와아、눈존나무서워진짜저거。本日は。ご来場ありがとうございました。ありがとうございました。お客さん、みんな笑ってる。100%악이있는눈。어악의있는눈。ありがとう、司くん。これぐらい当然だ。なぜなら俺は未来のスターだからな。아니살아있는게대단한거긴해疲れた。いや、一日に5ステージはさすがに大変だったね。出番の少ない。つかさんは번개를5번을피한거잖아。しかし後半は走りが出るほどになったな。これぞ俺のスターパワー。죽을고비를몇번을넘기는거야하루에。着ぐるみたちとネネロボでやってた宣伝が面白いから来たって言ってたけど。まあそれもあるかもしれん。さて結果はどうなったんだろうね。このステージは壊されずに済むのかな。 M だけお父さんに呼び出されるなんて。どうなった。눈좀떠봐。ステージはどうなるんだ。わワンダホイ。よっしゃー、やったぞ。よかった、これで壊されなくて済む。頑張った甲斐があったね。あ、魔王님、노란눈너무무서워요。ありがとう。よかったな、M。 安心したら力が抜けたぞ。ますます一歩も動けん。でも、まだ片付けがあるでしょ。솔직히치카さん누워있어도되지。そうだね。名残惜しいけど、いつまでもこのままにしてはおけないからね。なあ、M。この後はどうするんだ？え？このステージが壊されないってことは、M の父親もここで新しいショーをやるつもりなんだろう？うん、そうだと思う。あは？私ももっともっとここでお客さんを笑顔にしたいな。ネネとルイはどうするんだ？あ、でも、얘네월급주냐？もっとステージに立って。돈나오겠지。僕は変わらず演出を続けていきたいから、またショーをやりたいね。
君たちになら、ロボ探偵と돈을준다고요?面白い演出がつけられそうだ。야그러면은네네로봇한테온돈은누이랑네네랑콤바이쳐야되나?ならば、ワンダーランドショータイム、続投だ。続投?俺はスターになるために一番必要なことは大舞台で経験を積むことだと考えていた。だが今回の件で思い出した。俺はスターになって、みんなを笑顔にする最高のショーがしたい。そして最高のショーには仲間が必要だ。だからまたお前たちとショーをしたい。あ、表現을ここで一緒に。あ、이제좀표현을정상적이게좀하네요。わあ。急に突進するな。여기급발진너들이좀있어서。今度はネネロボも一緒にステージに立てたらいいな。それなら。試していない演出もどんどんやりたいね。先生、ま、魔王님진정하세요。みんなを笑顔にできちゃうナイスアイディアだね。さすが司くん。そうだろう、そうだろうとも。もっと褒めたたえろ。さすが未来のスター。キラキラお星様。あ、애들이존나잘받아줘서로서로。애들이잘받아줘난다가와라이거에가聞こえたような気가니크니も聞こえたよカーカーカーってじゃあきっとどこかで誰かが笑顔になってるんだろうねあ、ねえねえニクたちもまたショーをやろうよみんなの笑顔が見たいなあ、そうだねニク行こうカイトステージにレッツゴー皆様、ようこそいらっしゃいました。本日お見せするのは、思いあふれる世界のショー。わー。ニクたちが、みんなを笑顔のワンダーランドに連れていくよ。わー。心の準備ができたなら、行きましょう。レッツショータイム。찡긋이번스토리쇼가망했을때라고이야기해야되나그때는츠카사가아직올바른동료에대한자세올바른스타의표본 이런거를잘생각을못했던것같아요그래서표현도머리보단감정이앞서고다른사람을헤아리지못하는그런상태에서이게불화가있어서뿔뿔이흩어졌고애무도살짝풀려져있던나사가잠깐조립돼있는그것도볼수있었고물론그일이있어서애무의스토리와네네의스토리를알수있었던것같아요상당히재밌었고오글거렸고원더호이한스토리였습니다아츠카사한테좀많이답답했는데원래사람은완벽할수없는거니까점점깨우치면서가는거니까라고생각합니다그래서잘못은했지만용서할수있다라고생각하고요나중돼서는잘깨우친것같아서괜찮은캐릭터라고생각합니다루이전그노란색눈이이제부터조금무서운것같아요무언가를꾸밀때뜨는그눈엄청나게무섭다고생각합니다루이가생각이되게깊다아니면남을생각할줄안다라는거를느낀게그네네를대하는루이의태도거기서느껴지는것같아굳이네네가아니더라도루이는츠카사한테얘기할때도감정적으로얘기하지않고상대가어떤식으로이해할수있을까라는걸생각하고이야기한다고해야되나이게생각이좀더깊다라는티가난다할까요생각이깊은친구지만광기때문에그광기가문제인거예요그광기궁금하긴해다음스토리같은데에선어떤연출로츠카사를죽이려고할까궁금하긴해네네는무슨일이있어서무대에서로봇을쓰겠지라는거를처음에몰랐잖아근데대충솔직히이런거원투데이보는것도아니고예전에무대에서실수를했겠구나라는것도처음부터는대충알고있었는데역시나그거였고근데무대가하필네네로봇에배터리가없어가지고이걸하
뭐 그거 덕에 알 수 있었던 것도 많았지만 아 그래도 그때 내내 너무 불쌍했어. 애를 아주 죽일 듯이 물고 가. 내내는 귀엽다 라는 게 결론이고요. 그리고 에무 오늘 있었던 반전 중에 하나는 에무가 정상적인 반응과 목소리로 치카사한테 관람차 타지 않을래 했을 때 나 좀 무서웠어. 좋댔다. 얘가 왜 이런 텐션이지? 얘가 왜 이런 스탠스로 저렇게 얘기하지? 라는 거를 좀 무서웠어. 다행히도 잘 풀려서 다행인 것 같다고 생각했습니다. 오토리 거였구나. 놀이공원이. 전체적인 느낌으로는 네네를 루이가 챙겨. 근데 그 루이의 광기를 치카사가 받아줘. 그리고 치카사의 자만? 그 높은 자존감과 자만. 이런 거를 에무가 받아줘. 그리고 에무가 완다오이 하는 그런 느낌을 나머지 셋이 다 받아주는 느낌이란 말이죠. 이 팀이 참 조화롭다고 해야 될까요? 케미가 괜찮다. 라고 생각합니다. 리뷰는 이 정도로 하면 될 것 같습니다. 버추얼 싱어에 있는 그 스토리는 내가 나중에 볼지 말지 선택을 해보도록 하고 이번 영상은 여기서 마치도록 하고 다음에는 다른 영상으로 찾아오도록 하겠습니다. 그럼 이만. Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you